敵の陣形は間延びしています。火を用いて分断するのです。鉄砲隊、出なさい。では、しばしば自殺を見てもらいます。伸びきった敵の側面で作るのは十分でしょう。光秀と諸葛亮、非凡な二将が相手だ。この程度の被害で決めるのは結構なことだ。戦の邪魔だ。どけどけ。お助け。おめえら何してやがる。スクイッパーの恩義きっちり返すよ。さあ来て、本当の地獄はこれからよ。敵は北から流れ入る。岩を落とせ。敵の進軍を食い止めよ。おお、見せつけてくれますの。我が魂、今こそ披露せん。増やしておこうと思って。
話が通じそうな人に援護を頼んだんだ。よく待てよ、よく待てよ。敵将崩壊見事崩壊した。援護の ですが、これも計算のうちです。この展開も対処済みだ。悪いね。敵はこちらの策を全て見通している。だが、直接当たるしかありません。冷める戦ぶり、見事。ダッキに協力するだって、あなたは何を考えているのか。どう騒がそうというなら切ります。この時代、信長様に報告しなくては。光秀殿を退けました。では私がお会いしましょう。かけさせちまったな。鬼、散るまで戦う所存。我が魂、今こそ披露せん。敵、行くしかないようだな。敵将崩壊した。あなた強いよね。消滅せよ。なるほど、劉備殿、家康殿に報告する必要がありますね。この子らよ、我に挑め。正面から当たり、スサノオを排除する。それならば、文句あるまい。やれな。ここは、人の子に委ねるのが筋だと思う。スサノオ様に挑む資格があるや否や、我らが見極めん。
ねえ、僕と戦ってよ。今、すっごく戦いたい気分。反発小僧が、火遊びか。すべてを殺す。折檻してくれる。負けたのに、
気分がいい。すがすがしいっていうのかな。こういう。我は大地にして、大地にあらず。世界の意志に従い、すべてを滅ぼす。我、絶対の破壊者なり。